ITEC インターナショナルシニアコンサルタントの福原でございます。前回は QFD の要求品質の整理についてお話をしました。今回はその集めた要求品質の中から注意すべき要求ボイスを見つけ出そう。すなわち要求のウエイトの付け方について考えてみることにします。で、前回も申しましたように、お客様の世界というのはもう技術の倫理がどうであるかって関係なしに、お客様はもう結果としてどうであるかっていうことを非常に大事にしてますんで、今回もこの横についての話を中心に進めていくことにします。さて、お客様の要求をたくさん整理をしたとして、そんな中にはこれ全部を満足させようとするとコスト的にも無理がきますので、お客様の絶対に譲れないような強い要求と、欲を言えば的な要求とを何らかの方法で分類したいと思います。で、実は今まで進められてきたこの要求品質のウエイトの付け方については、市販のテキスト等ではいろいろ難しい方法が提起されていますが、これが実は実際にやってみると非常に難しいし厄介だというんで敬遠されるケースがとても多くございます。で、そこに対して私たち ITEC インターナショナルではこれをもっと簡単にウエイト付けができないかということを検討して、そういったやり方を提案をしています。今日はそちらの方法をお知らせすることにします。ご覧いただいた表で、これが前回申し上げた要求品質をまとめた例です。で、こういったものに対して、このボイスはお客さんにとっては非常に重要だよね。このボイスは、まあ、どっちかといえばないよりはいいよね。といったような格好で要求のウエイトをつけるんですが、ITEC インターナショナルのやり方では、これを強い要求とあまり強くない要求と、この2つ、この欄では A と C と、この分類をすることにします。実は A っていうのは、もちろん社会的に重要な要求品質は言うまでもなく A ランクなんですが、あとは自分たちの感覚で整理をすることを提案しています。で、実際のやり方は、社内で市場をよく知ってると思われる人は、分かりやすくて営業とかサービスとか品相商の人たち、できるだけたくさんの人にまとめて要求品質の中から自分の判断で言うととっても重要だねって項目をいくつか選んでいただいて、でそれをたくさんの人の投票を集計して多くの人が選んだベスト10ぐらいのところを A ランク。だから一人も誰も選ばなかったボイスはそう重要とは思わなくてもいいだろうっていうんで C ランクと言います。特徴的なのはこの A と C の間にどっちかよくわからないね、重要かもしれないしあんまり重要しなくてもいいかもしれないねっていうランク、すなわちたくさんの人の中から一人でも選んだボイス、これは要注意だねっていうんで、これ B ランクってこの A と C の間に入れて、そういうゾーンを設定することによって重要な要求品質、まあと見とけばいい品質で、どっちかよくわからないぞという品質で、結果的にはこういう3つのランクを設定します。で、この B のランクは我々の会社としてはこのどっちかわからないのを重要な品質と判定しますよ、あるいはあったらいいねぐらいに判定しますよというのを
実際には企画をしているマネージャーが中心になって判定をする。そこにそこの会社のらしさっていうのを強くしようという考え方をしました。で、そうすると実際には A ランクと思われた要求の強いと思われたところ、これについては来たるべき製品はお客様に対して絶対がっかりさせないレベルを提供しなきゃいけないね。どっちかわからない項目についてはとりあえずは競合以上のレベルを実現することを工夫しましょうね。ただまあまあ一般的に見とけばいいじゃないかっていう要求品質については競合と同じくらいのレベルであれば十分じゃないのというように判断をしてやれば実際に開発が終わって市場に出した時に大怪我をすることはなかろう。もう一つは我々の主張すべきところ、いわゆるセールスポイントに設定したいっていうと当然 A か B になるわけですが、そのボイス要求品質については競合と同等以上ではなくて競合と差別化を図るといったバランスで要求品質のありようを設定していけばまあまあお客様を裏切る製品にはならないねといった判定ができるでしょう。でこういうやり方をすることによってお客様の裏切りをなくすることで、それに加えて我々は新しい技術を今度の製品でやりたいね、採用したいね思ってる技術、もしそういうのがある場合にはそれはセールスポイントになる可能性が非常に強いですから、これは競合に比べてどれくらいの差別ができるでしょうかね。あるいはいい方ばっかり探しててもしょうがないんで、お客様に過去の非常に失望させるようなクレームを発生させてしまったというようなところについては改良しておかないといけませんねというようなことを見比べて、で我々は今度の製品についてはどのボイスの充足度を上げなきゃいけませんか、あるいは現状でもいいんですか、あるいは場合によっては今よりもちょっと下げてもそれでコストが下がるんだったらそれも有効だよねといった判断をしようとしています。でそれがご覧いただいたような ABC の要求に対して採用している技術、新技術で過去に痛い目にあったクレーム内容から競合との比較で今充足度に劣っているところ、あるいは勝ちすぎているところいうようなものを見比べて、従来に比べてこのボイスの充足度は上げた方がいいね、でこれ現状でいいんじゃないの、これは多少下がってもどうってことないよというような設定をすることによって全体バランスをきちっとした企画目標に置き換えてやろうというようなプロセスが考えられます。繰り返しますが、ここは今まではかなりスコアで明確にするような方法が採用されてましたが、ここのところを私たちは自分たちが主体性を持ってこの品質をよく読んで、自分たちの意思を明確にすることによってお客様に裏切りのないような製品に置き換えるというような方法を提案している。これがいわゆる ITEC 流の要求品質のメリハリのつけ方の概要であります。本日はこのようなところを説明をいたしました。ご清聴ありがとうございました。